美しさの原点となっているのです。ルーフからサイドウィンドウへとつながる流れるようなシルエット、宝石のように輝くフロントグリル、クローンを大胆にデザインした個性的なリアビュー、見るもの全てにそのスタイルを印象づける XF はドライバーの個性を代弁する強いアピアランスを持っています。顔見たいけど本当なのかよ、ここにある。エアロダイナミクスを追求したフォルム、風切り音の低減と燃費の向上、1年半ぐらい前高速走行時のスタビリティの向上を実現した XF は美しいジャガーのアピアランスの中に確かな設計思想が息づくスポーティングラグジュアリーサルーンなのです。